日曜日しか来てないじゃん。できてきた。あれなんだろう、なんかあそこなんか三角形のとこ綺麗。ねえねえねえパパ、この三角形のとこ何？冷たくて気持ちいい。なんか東海道中のところなんか田舎ある。見て、あそこ東海道中の中になんかあるよ。地下か。ジョギングボールのお店や。